最近ミュージック、最近 TV を見て。はい、皆さんこんにちは。最近 TV の最近です。あ、今日はこちら、大量のニンニク仕込みましょうということで、ご覧ください。これ皆さんご存知、ニンニクです。あの、ものすごい量のニンニクあるんですけど、別に買い占めてはおりません。スーパーに行くたびにポンちゃんが少しずつ買いだめたニンニクです。今日はですね、この大量のニンニクをすぐ料理で使えるように仕込んでいきます。仕込むとこまでが動画です。料理はしないかいっていうね、ちょっと新しい仕込み動画です。というのもですね、僕最近ニンニク大好きです。もうとにかくニンニクが大好きなもので、まあよくね、普段からポンちゃんが料理に使ってくれるんですよ、ニンニクを。まあそのままニンニク食べるわけではないんですけど、いろんな料理のこう隠し味に使ってくれてるという感じですね。あの、本当にね、結構な頻度でニンニク使うんですけど、ニンニクそのまま食べるわけではないので、大体まあ小さく刻んだりとかペーストにしたりとかっていう使い方をするんですよね。で、毎回ニンニク刻んだ方が当然まあ風味とかはよりいいのかもしれないんですけど、その料理のために毎回ニンニク刻んでると、それはそれで大変なので、まあ、うちのポンちゃんの場合なんですけど、ある程度の期間ごとに多めのニンニクを一気にこうみじん切りにして、1回分ごとにこう細かく分けて、で冷凍してこうストックしとくんですよ。なんですが、今回そのストックがついに底を尽きたということで、ポンちゃんがまた仕込みをするっていうタイミングなんですけど、今回お任せください。今回は僕がニンニク仕込んでいきたいと思います。そんなに仕込みが大変なら、もうチューブのやつ買えばいいじゃんって思う方たくさんいらっしゃると思うんですけど、いや、いいんですよ、確かにチューブでもいいんですよ。まあ今時のね、チューブのニンニク非常に美味しくできてるので、まあそれでもいいんですけど、やはりこれは本物のニンニクを使いたいっていう、もうこのこだわり、それだけなんです。まあもちろんね、最近のチューブのニンニク非常によくできてるので美味しいんですけど、やっぱり本物のニンニクっていうのはよりこう風味も豊かで美味しいわけですよ。そう、まあニンニク好きとしてはやっぱりね、本物のニンニクを極力使いたいわけですよ。ただし、これだけニンニク今回あるので、これ全部僕がね、慣れてない包丁さばきで刻んでいくってなったら、これ日が暮れてしまいますよって話なので、便利なグッズを買いました。まあいくつか買ったんですけど、それらを使ってこのニンニクを仕込んでいこう。さあ、それでは実際に仕込みやっていきたいと思うんですが、まずはですね、便利なグッズを使わないで普通の包丁で仕込んだらどんぐらい大変なのかっていうのを体験してみたい。まあ、普段自分ではちょっと仕込みやらないもんでですね、ポンちゃんがどんだけ苦労してるかっていうことをまずは知ること、これが大事です。ニンニクが好きだからって言って食べてばかりで仕込み方も知らない、そんなに許されることではございません。これ、おーおー、ニンニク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 、おー、いいニンニクだね。ちょっと硬いね。はいはいはい、まあ皮を剥くとこういうニンニクがこう出てくるわけなんですけど、普通にやるとなかなかこれ皮剥けないんですよね。で、剥けなくて大変なんで、この根の部分ですね、ここをちょっと落としてやって、この皮のまま、これボウルに用意したぬるま湯なんですけど、これの中に入れていきます。皮の部分を外して、でこの皮剥きがとにかく大変なんで、ここを根っこを切る、まあ、これでね、皮の部分が取りやすくはなる。で、切った状態でこれ剥いていくと結構時間かかるんで、一旦このお湯に入れる。ちなみに普通に剥いていくと、こういう風に結構皮が何重にもこうなってるんで、くっついて剥けにくいんじゃない、ニンニクって。おお、これは確かに大変だな。ニンニク食べるのは簡単ですけど、これ仕込むってなるとこれ大変ですね。ニンニクなんてね、いろんな料理に使えるじゃないですか。もうラーメンとか、もうカレーとか、パスタ、ガーリックトースト、ガーリックライス、おお、僕の好きなもんばっかりですよ。ニンニク入れときゃ大体のもん美味しくなんだろうっていうとこありますからね。いや、だいぶ進んできましたけど、なかなかこれ骨の折れる作業ですね。これはめちゃ大変、もうなんかすでに手が痛いんだけども、まだ全部皮剥いたわけじゃないんですけどね、はっきり言ってこれ大変です。でも多分水に浸すことによってだいぶ剥きやすくなると思うんで、そこはね、少し楽になるはずなんですよ。あの、料理人の卵みたいな人だったらね、もしかしたら料理長の下で、君はとにかく修行だから、うん、ニンニク1日500個仕込みなさい、それを1ヶ月とかね、言われるのかもしれないけど、そう考えるとね、あのプロの料理人になるっていうのはこれ大変ですよね。僕だったら無理だもん、料理長手が痛いっすみたいな、そのぐらいできなきゃ料理人にはなるってなっちゃうよね。もうね、お前んちニンニクどんだけ消費してんのって話なんですけど、これを 2,3 日で食べるわけじゃないですからね。これをずっと使いますから、もっと長期的な話です。これ仕込んどいて、冷凍して、少しずつ解凍して、その時使っていくっていうことですから、すごいんだけど、あ、やばい、もう水が溢れてきちゃった、やばいやばいやばい、
ちょっともう入りきりません。はい、ということで一旦、全て水につけ終わりました。でこれで今ちょっとふやかしてる状態なんで、これをもう少し待ったら皮を完全に剥きます。さあどうかな、剥きやすくなってるといいんですけどね。あ、いい感じかもしれない。おお、簡単に剥ける。これはいいね。おお、綺麗に剥ける。ちょっとこう触ると全部くっついてペリッとこう取れますね。これコツとしては水につけたままの状態で剥いた方がより剥きやすいですね。やっぱりね、ニンニク使う料理の代表といえばですね、まあいろいろあると思うんですけど、僕の中ではやっぱ結構ラーメン、まあ家ではね、そのラーメンは作らないですけど、やっぱりラーメン屋行った時のこうニンニクですよ。あの特にね、家系ラーメン、家系ラーメンにはもうニンニク合いますからね。最初はそのまま食べるんですよ、もちろん。最初はやっぱりもういきなり胡椒とか入れちゃうと、まあ、それはもう言語道断。まずはお店の店主が作ったその味がベストだと思って店主が作ってるわけなので、その味を楽しみつつ、後半ですよ。後半はやっぱ自由に変えていく、ニンニク追加したりね、ブラックペッパー入れるでもいいですけど、後半で味を変えていく、これがいわゆる味変。ラーメンの話になっちゃってるけども、しかしこれね、水につけると本当に剥きやすい。大量のニンニクをこれから剥くという予定のある方はですね、ぜひこの方法おすすめです。はーい、ということでやっと全ての皮むきが完了いたしました。もう手がふやけたんだけど。すごい時間かかってね、今ずっと正座してやったら足しびれちゃってる。立てなくてびっくりしたよ。で、ここからは基本的にこれを細かくみじん切りにしていくんですけども、普通はそれを包丁でやるんですが、包丁だとかなり大変なので、僕が買った便利なニンニクグッズを使って一気にこれみじん切りというか、まあ細かくしていきたいと思います。ただまあこのニンニクを使う用途がまあいろいろあると思うので、ポンちゃんが使いやすいように少しは、あのこのままね、このまま袋に入れてちょっと取っとこうと思います。せっかくなんでちょっと良さげなこう大きい粒のいいやつはこのまま袋で保存しましょう。まあこんなもんでいいですかね。とりあえずこれはそのまま保存します。であとこれ残りっていうか、まあ結構あるんですけど、まあこれは基本的に細かくみじん切りにしていきます。便利グッズ使ってやるんですが、その前にまず普通に包丁でやるとどのぐらい大変なのかということで、ちょっと普通にみじん切りしてみますか。これね、まあ小さく切ればいいと思うんで、こういう感じでちょっと切って、おお、切るとねガーリックーって感じになってきますね。まあ普段からね料理慣れてる方であればこんなのみじん切りなんてもう余裕なのかもしれないですけど、僕みたいにこう普段料理しない人がやるとね、なかなかこれでも大変ですね。いい感じですね。いやもちろんまあ包丁で全然できるんですけど、なんて言ったってこの量ですから、はい、そうなってきますとやっぱりね、まず一つ目こちら、ちょっと今開けちゃったんですけど、これグッドグリップスというガーリックプレス、ニンニク専用のグッズですね。でまずこちらにニンニクを入れます。こうだね、せーの、おお、お、どう、おお、おお、おお、はい、ご覧ください。こちらがグッドグリップスで細かくしたニンニクです。ちなみに僕やったみじん切りがこれなんで、まあこれと比べても細かいですね、こっちの方が。グッドグリップス、ちょっとまあニンニク硬いんで確かに力はいりますね。続きましてこちらガーリックズ、こんなちっちゃいのでできるんでしょうか。はい、それじゃあやってみましょう。まず上を開ける。でここにニンニクを入れる、入れる。でこれ閉めて、これタイヤがついてますからね、これを転がすだけ。転がすだけってどういうこと？こういうこと？これでいいの？気づいたら、気づいたら、待って、細かくなってる。さっきのよりは粒はちょっと大きめですね。まあこっちの方がなんか包丁で切った感はありますね。続きましてこちら、これもともとうちでポンちゃんが使っているものでですね、もう箱がないんですけど、これですね、パール金属株式会社さんが出されているキッチングッズ。でこのパール金属株式会社さんはですね、会社が僕の地元新潟なんですよ。あの非常にユニークな商品をたくさん作られている会社なので、よかったらホームページチェックしてね。新潟ゴリ押しで、まあ、まあ地元ですからね。でこれ使い方はここ引っ張ると刃が回るんですよ、中の。早く引けばこう回るんで、なんかあれだね、田舎育ちだとつい思い浮かべるのが草刈り機とかのエンジンかけるときに、で中見るとこういう風になってるんですけど、これだったらあれだよね、結構一気にいっぱいいけちゃうんじゃないかなと思うんだけど、これだってもしかしたら最強。試しに7個入れてみましょう。でいきます。こういう感じで、あの、まあ、草刈り機のエンジンをかけるがごとく引くと
うわこれちょっと待って、これ最強の可能性出てきたな。一気にいっぱいいけんじゃんこれ。え、これちょっと待って、すごいかもしんない。うわこれ待って、これは強い、超便利これ。バッチリだし、しかも量が全然違うんで、1個ずつとかじゃないからね。まあてかそもそもこんなに普通ニンニクやんないのかもしれないけど、いっぱい使う過程はこれ最強。最後はこちら、プレカットチョッパー。ニンニク、生姜、パセリ、唐辛子、ナッツ、マッシュルーム。ああなるほどね、いろいろ使えるんですね。ああなるほど、これ上を押すとこう刃が出てきてこうカットしていく仕組みになってるんですね。これもう受け皿にこうニンニクを入れて、そしたらこれをですねこうかぶせて、あとは上を押すだけですね。いきます、せーの、お、はいはいはい、中の刃が回転してきますね。ずっと普通にまっすぐ押してるだけで勝手に全体がカットされると。でこれ全然力いらないです。粒の大きさは全然細かくなりますね。素晴らしい。はい、ということで今一通りの便利グッズ使ってみましたが、まあ、どれもしっかりとカットできるんで便利なんですけど、まあ、中でも今回の場合はもうこれかな、やっぱり一番いいのは。まあ、何をどのぐらいの量を切るかっていう用途にもよると思うんですけど、やっぱり一気にいっぱいいけるという意味ではこれ最強だと思いますね。地元エコひいき入ってませんかって思うかもしれないですけど、そういうわけじゃなくて本当に便利だと思います。ということで今回はもう量が多いんでもうこれだね。はい、じゃあまあこの調子で全部やっちゃいます。ということでやっとここまで来ました。もう何時間やってんだろう。もう最終工程に移ります。このジップロックに入れて完成ですねこれおかしいでしょ、量。何これ。でこう入れたら空気抜いてちょっと潰していくんですよ。これ潰して潰して、でこれ菜箸とか、まあ、竹串とか何でもいいと思うんですけど、これでちょっとこうグッと押して線をつけていきます。こういう感じでね、線を入れて、まあ、区切っていくわけですね。まあこれも大体ですけど、大体このぐらいのバランスで、はい、するとこんな感じになっております。はい、まあこんな感じで線を入れて区切ることによって、このまま冷凍しとくと出した時にパキッてそれだけ割って使えるっていうことなんですよ。本日の任務完了です。こりゃ大変だわ。で早速なんですけど、今仕込んだニンニクを使ってもらってガーリックライスを作ってもらいました。で今回せっかくなんで比較用に2つ作ってもらったんですけど、このパセリの乗ってる方がチューブのニンニクで味付けをしたガーリックライスで、このガーリックのチップが乗ってる方が今仕込んだばかりのニンニクを使って味付けをしたガーリックライスです。比べてみましょう。いただきます。じゃあまずチューブの方から。美味しいね。まあ当然ニンニクの味はして非常に美味しいです。次、今仕込んだニンニクを使ったガーリックライス。違うね。多分ね、チューブの方だけ食べてたら、あ、普通に美味しいねって言ってそれで終わると思うんですけど、こうやって改めて比べてみると違いがはっきり分かりますね。で何が違うかっていうと、チューブの方も美味しいんですけど、今仕込んだニンニクを使ったガーリックライスはこれね、もうやっぱ美味しいレストランの味なんですよ。やっぱりこっちの方がニンニクの風味もだいぶ強いですね。はい、ということでニンニク好きとしましては、ニンニクの勉強になったので非常に良かったです。そして何よりポンちゃんのね、手伝いができたので良かったと思います。それではまた次回の世間 TV でお会いしましょう。 See you next time。